誠いたしております。この列車は団体専用列車でございます。ご予約以外のお客様はご乗車になれませんのでご注意ください。この列車は団体専用列車でございます。この列車は団体専用列車です。ご予約以外のお客様はご乗車になれませんのでご注意ください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。ご乗車のお客様、車内でお待ちください。列車は3両編成でございます。前から3号車、2号車、1号車の順でございます。普通車指定席、肌コースご利用のお客様、先頭3号車と後ろの車両1号車をご利用ください。本日3号車と1号車につきましては全席自由席とさせていただいております。お客様にお願いいたします。多くのお客様に全面展望をお楽しみいただくために、先頭車両と電気後ろの車両、先頭車両と電気席側直後の車両につきましては皆様でお急ぎ運転ご利用いただきますようお願いいたします。また先頭車両電気後ろには接触時間の制限がなさらないようにご協力をお願いいたします。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。閉まりますのでご注意ください。どうぞお楽しみにお待ちください。列車は3両編成で運転をしております。先頭3号車と後ろ1号車につきましては普通車指定席となります。なお普通車指定席につきましては本日自由席として開放させていただいております。どうぞお広くご利用ください。先ほど2号車グリーン車特別車両につきましては全席指定席とさせていただいております。また途中の野菜場からご利用のお客様いらっしゃいますため空いている席がありましてもおかけになる際をお願いいたします。ご指定の席におかけください。なおお渡しさせていただきましたデームストラップにつきましては予算以上の到着後四国鉄道文化館入館の際に必要となりますのでこちらもなくさらないように十分ご注意ください。なおこれより先列車がカーブポイント通過の際大きく揺れる場合がございます。お席をお立ちのお客様
ックリートをお持ちいただきまして、転倒等の被害を十分にご注意ください。固定の設備は3号車の後ろより2箇所、1号車の前より2箇所、合計2箇所を設けております。どうぞご利用ください。さあ、この列車、地上販売と車内販売の設備ございません。あらかじめご了承ください。駅の売店とご利用ください。また、これより先、止まります駅では特急列車と高速で通行する場合がございます。恐れ入りますが、写真撮影等となる場合、ホームの黄色点字ブロック、または白線の内側よりお願いをいたします。皆様のご協力をお願いいたします。次は、小池に止まります。5分ほど停車いたします。
お待たせいたしました。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。
予報上を通過いたしますと、海岸線の方へと出てまいります。トンネルを抜けますと、上下副本線のみにホームのある大浦駅を通過いたします。ぜひご覧ください。まもなく予報上を通過いたします。
ありがとうございました。まもなく朝波でございます。行き違いのため車を停車いたします。お待ちください。9時25分の発車までしばらくお待ちください。ただいま相模駅に停車しております。9時25分の発車までお待ちください。
風12号の追い越しと行き違いとなります。特急列車潮風1号との行き違いがございます。発車まで少々お待ちください。なお特急列車の通過の際大変危険でございます。写真撮影の際は恐れ入りますが、ホーム内側黄色い電池ブロックまたは線の内側よりお願いいたします。ホームの先端席は絶対に立たないようにお願いいたします。ご協力お願いいたします。まもなく途中の菊間駅でございます。一駅にて特急列車上下の追い越し危険がございます。特急列車通過の際大変危険でございますので、撮影際は十分にご注意ください。発車は9時46分でございます。それまでに車内にお戻りください。ご乗車ありがとうございました。お足元にご注意ください。
ご乗車ありがとうございます。次は4日目岡です。あと4分ほどで4日目岡に行きます。4日目岡では通列車4号29メーターとの位置違いがございます。発車まで少々お待ちください。発車の時間は10時2分でございます。それまでに車内にお戻りください。山なく4日目岡に着きます。なお列車到着の際、列車が大きく揺れる場合がございます。お立ちのお客様十分にご注意ください。4日目岡での到着は波方に止まります。波方、硫黄桜井、郵便屋敷に止まります。あ、いや、到着時間も言ってますよ。
線としております。この列車は団体専用列車でございます。ご予約以外のお客様はご乗車になれませんのでご注意ください。ただいま途中の伊予亀岡駅にて停車をいたしております。まもなくお話いたします。ご乗車のお客様、車内でお待ちください。発車いたします。
りました。まもなく途中の並方駅に止まります。この駅では下り普通列車4号最1メーターとの行き違いございます。発車まで少々お待ちください。列車の発車は10時15分でございます。発車まで5分ほどの時間です。少々お待ちください。10時15分の発車です。お待ちください。途中の並方駅でございます。普通列車との行き違いのため停車をいたしております。10時15分発車までお待ちください。
でしたでしょうか。電車はまもなく伊予桜駅に止まります。なお恐れ入りますが、伊予桜駅では湯道は開きませんのでご了承ください。次にドアが開きます駅は伊予三好駅でございます。次の伊予桜駅停車をいたしますが、運転停車でございます。ドアは開きませんのでご注意ください。なお特急列車行き違い済み次第の発車でございます。少々お待ちください。次の停車駅は伊予桜駅でございますが、運転停車のためドアは開きません。ご注意ください。
たしました。まもなく発車いたします。次は伊予三好に止まります。次は伊予三好に止まります。
ください。発車は10時49分、発車は10時49分でございます。なお、いよいよ市出ますと、次は要塞町まで止まりませんので、ご注意ください。まもなく、いよいよ市、いよいよ市でございます。ご乗車お疲れ様でした。発車まで車掌の終点、10時49分の発車です。まもなく発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。
く天井側の下をくぐります大宮神川のトンネルでございます。なお、伊予西条到着前に伊予西条四国鉄道文化館見学についてご案内をさせていただきます。またお受け付けの際にお渡しを進んでいただきましたデータックをご入荷の際には必ずご提示いただき、ご提示を止められました場合には必ず係にお見せいただきますようお願いをいたします。また皆さん会議のお時間ですが12時18分の発車でございます。12時5分頃にはホームに列車が入ってまいります。皆様のご乗車を確認させていただきますため、30分前より再度駅舎の中で簡単な受付をさせていただきますので、また私ども添乗員がチェックをさせていただきます。よろしくお願いいたします。皆様のご乗車を確認させていただくため、伊予西条の待合室内で再度チェックをさせていただきますので、お取り入れますが、伊予西条駅にお戻りの際には改札口前待合室内で添乗員にお声掛けください。その際に再度お戻りの際チェックをさせていただきます。お取り入れますが、ご協力をお願いいたします。なお、伊予西条にて途中離脱されるお客様いらっしゃいましたら、ただいまより添乗員が車内を巡回させていただきます。伊予西条で離脱されるお客様いらっしゃいましたら、添乗員の方にお声掛けください。皆様のご協力をお願いいたします。なお、伊予西条駅到着は11時2分、発車は12時18分でございます。発車の30分前、11時45分頃より、汽車内で再度受付をさせていただきます。お手に入りますが、ご協力をお願いいたします。なお、伊予西条駅周辺では本日伊予西条西条市の産業フェスティバルが行われております。皆様ぜひお楽しみください。伊予西条グルメの BK グルメ鉄板ナポリタンなどのお店もございます。ぜひご賞味ください。列車はただいま三浦川駅を通過いたしております。次は伊予西条に停まります。
ございました。まもなく途中の湯西城でございます。湯西城駅11時2分の到着でございます。発車は12時18分発車でございます。ホームは駅舎側1番乗り場の発車でございます。お乗り遅れのなさいませんようご注意ください。なお、湯西城では皆様のご乗車を確認させていただきますため、駅舎内で再度受付をさせていただきます。恐れ入りますが、再度、添乗員にお声掛けいただきますようお願いをいたします。皆様のご協力をお願いいたします。四国鉄道文化館 ご利用のお客様、お持ちのネームタグを お見せください。四国鉄道文化館 DF51 号機の機関車のエンジンルームの特別公開をしているとの情報がございます。ぜひ皆様ご覧ください。また西条市の産業文化フェスティバルの同時に開催をさせていただいております。西条市の BK グルメやお土産類等のお買い求めぜひお楽しみください。では貴重品類は必ずお見つけいただきましてお出かけくださいますようお願いいたします。もしの目まずいはそのまま車内に置いていただいても構いません。なお、湯西城到着後この列車は一度引き上げて引き上げますのでご乗車ください。引き続いてのご乗車はできません。ご注意ください。湯西城到着でございます。グリーゲージトレインに関しては南館でございます。お天気を渡っていただきまして南館にジオラマとグリーゲージトレインがございます。駅舎間につきましては建物内に0系のカットモデル DF50-6号の設置がございます。ぜひご覧ください。なおこの列車は湯西城付きますと回送列車となり引き上げ線に引き上げます。引き続いてのご乗車はできません。荷物等はそのまま置いていただいても構いませんが貴重品類はお見つけいただきましてお出かけください。ご協力をお願いいたします。ご乗車ありがとうございました。湯西城でございます。お足元にご注意ください。発車は12時18分でございます。11時45分くらいに再度受付をいたします。ご注意ください。この列車は回送列車となりまもなく引き上げます。皆様前の方に続いてお降りください。ご協力をお願いいたします。